様こんばんは。本日も絶好調。子供たちも少々疲れております。少しずつどんどん可愛がって褒めてあげましょう。誰でも自分のことをちゃんと褒めてもらい、ちゃんとケアをしてくれる人の話はちゃんと聞いてくれます。本日も小さな集い三度走の練習でございます。徹子の部屋の始まり始まり。